日本の皆さん元気でしょうか。僕は少し元気になりました。日本代表万歳です。トゥーリュさん、おはようございます。おはようございます。今回のテーマはワールドカップカタール大会アジア最終予選での日本代表についてです。はい。日本代表は中国代表を相手に2対0で勝利しました。はい、貴重な勝ち点3です。率直な感想を教えてください。2-0 なかなか珍しいことですね。今日は安心して見れた試合だったのと、前回の試合とかを振り返ると今回が一番出来が良かったんじゃないかなと。ちょっと心配はしてたんですが、何人か怪我でいなくなったりしてたんで、今日はディフェンスラインから前へのスイッチのパスが非常に良くて、 PK から少しみんな気持ちが楽になっていい試合ができたんじゃないかなと思います。そのセンターバック吉田選手と冨安選手が、不在の中での、センターバック、板倉選手と谷口選手でしたけれども、そのあたりの評価というのは。いやー、本当に良かったと思いますね。特に出だしのボールがよく縦に入るパスが数多く見れたのと、まあ中国のプレッシャーも全然なかったっていうのは言えるかもしれないんですけど、まあベトナムもそうですし、いろんな試合を見てるとプレッシャーがなかった試合でもこういうパスがなかなか入らない、日本のリズムにならないっていう試合が多かったのに、まあ今回はセンターバックたちのいいボールと、収めのトップの脇下 1.5 のところっていうかね、南のところとか順也のところとか田中のところとか田村のところとか、そういうところで間でボールをもらったりしてて、ワンタッチのリズムも良かった。今までの試合を見てると今回が一番良かったかなと思います。中国のこうプレスの問題っていうのもあると思いますけども、はい、まあ、シャドウの位置というんですかね、縦へのパスが入った要因というのはどういったところだったか。まあこうブラジル人の、まあ、帰化した人たちの力っていうのもなかなか出す出てない、怖さもない、激しさもない、まあ、その中でね、日本が非常にこう負ければ入れ替わると、プレッシャーかかった中でもよく落ち着いてあの縦のパス、シャードのところによく入れてたなっていう感じがしますし、まあ、入れるだけじゃなくね、ちゃんと前向ける状態をね、そのシャードたちが作れてて、南野のシュートもそうですけど、シャードに入ってトップに入ってそのワンタッチでまたシャードに戻すっていう、そういうチャンスが今回非常によく見れたんで、これをベースに戦えばカタールが見えてくるんじゃないかなと思います。前半は大迫選手の PK で1対0でリードで折り返しました。ボールを支配していた後半13分に森保監督が動きました。長友選手と大迫選手というベテランコンビに変えて、前田選手と中山選手を交代しましたが、この交代を振り返って、決してこう流れが悪かったとかすごく疲れてたような交代の仕方ではないと思うんですよね。大迫もボールよく収めてたし、チャンスによく顔出してて、前外してたのは外してたんですけど、外すっていうことはすごいいいところにいるっていうことでもあるんで、別に変える必要なかったような感じがしますし、結局大然が入ってからも全然仕事してない、ボールも触ったか触ってないかよくわからないぐらいの出来だったと思うんですけど、だったら別に大迫をそのまま残してもよかったんじゃないかなと思いますし、まあ雄斗の場合ではね、まあ、残念ですけど、そろそろお尻に火がついてくるような時期になってきましたね。中山を入れるっていうことは、ちょっとずつこう中山を先発で使おうっていう意思が森保監督にあるんじゃないかなと思いますし、まあ、雄斗は長年ね、日本代表を背負って看板として出てきてたっていうのはありますけど、若い力がどんどん下から押し上げてるような感じがしますんで、中山入っていいセンタリングで、陣屋の得点が生まれたっていうのもありますし、長い時間を出てた雄斗が全然、まあ、守備も安定するんですけど、前に顔出すっていうことがどんどん少なくなってるっていうのもありますし、それが雄斗の良さだったかもしれないんですけど、それが最近全然見れない。そろそろ雄斗と中山が先発の入れ替わりがあるんじゃないかなと思いますね。それ多分森保監督の気遣いでもあると思いますね。その長友選手を早めに交代するというパターンがとても目立っております。はあ、サイドバックの選手が毎回のように真っ先に交代になるということはなかなか珍しい采配だなと思うんですけれども、ウイングを交代するっていうのはよく見れるし、やっぱ後ろの4人、両サイドバックと
センターバック、それにキーパーっていう交代はよっぽどのもんないとなかなか見れないことなんでね。スタイルがそんなに違うんだったら分かりますけど、そうでもない。だからこそ森保監督がそろそろ優等が先発から外されるんじゃないかなっていうね、気遣いの仕方かもしれないし、まあ優等にもね、もうちょっとやってくれないと順番が変わるぞっていう合図でもあるんじゃないかなと思いますね。先ほどおっしゃってたお尻に火がつかなければいけないタイミングっていうのはそういったところなんでしょうか。まあもう僕もそうですけど、どんどん年取ってくるとね、考え方かもしれないんですけど、どんどんこう安全に安牌にこうプレーをしようとする若手の勢い、何も考えないでどんどん攻めていこうっていうことをどんどん恐れてくると思うんですよね。だから言うとにはもう失うもんないんで、ガンガン攻めていくのと、まあ守備的なところはよくできていると思うんですけども、やっぱりどんどん攻撃的なところを見せないと評価されなくなっちゃうんで、まあ、今回の中山も1本のクロスで1点が入る、こういうのも周りからこう評価されるところだと思います。その変わった中山選手ですが、いきなり左サイドからクロス、伊藤選手のゴールをアシストしましたけれども、あのシーン改めて振り返っていただけますでしょうか。あれはね、左利きじゃないとボール当たっちゃうんですよ。ギリギリ取ってるんですけど、角度的なところは左利きしか出せない角度なんで、しかも1本目の、ね、クロスで入っちゃう、まあ、それを続けてほしいんですけどね。ユートにもユートの上がり方があるし、中に繰り込んでいけるシュートを打てる、そういうところからユートの攻撃の姿勢を生み出してくれると、それは効果的な交代の仕方でもあるし、そうではないとどんどんユートの出場する時間が減っていくんじゃないかなと。まさにお尻に火がついた状況なんで、まあ、ユートにはどんどん失うもんないぐらいの感じで、アシストであったりシュートの数であったり、まあ、ゴールの数でもあるので、そういうところを増やしてくれるといいんじゃないかなと思います。まあ、なかなか効果的なクロスを上げられなかった長友選手、はあ、その一方でかなり質のいいクロスが上がった中山選手、明暗が分かれたような感じもしましたけれども、はあ、まあ、前半にね、優等が多分逆サイドから振られたボールを中に入っていってトラップミスして、その後ファールしたシーンがあったと思うんですけど、そういうところね、もうちょっとこう自分のスペースを確保して最初から中に突っ込まないで、両方のオプションを作られるような状況ができると、さらに優等の選択肢が増えると思うんですよ。そういう意味ではね、若手の勢いが下からこう突き上げられてるっていうのがあるだけにね、どんどんこう攻撃に関わると、今流れ的には中山の方がいい流れに来てるんでね、それに左利き真似できない角度の作り方っていうのが中山にあるんで、逆に右足の選択がない中山がユートにやろうで、でも残念だけど流れ的には中山の方に来てるような、あんなクロスが一発目でね入っちゃうっていうのが、風が中山の方に吹いてるような感じがします。あのクロスに合わせた伊藤選手に関してはいかがですか。いや、ちょっと短めのボールだったと思うんですけど、顎を引いておでこを出した、結構難しい、簡単じゃないヘディングだと思いますし、よく叩いたのもそうですし、本当にあの入り方結構うまいんだよね。スピードもあるし、よくボールに当てる、ああいうゴールよく見るんでね、やっぱあそこから入ってくるっていうのが中山のクロスを信じた結果だと思います。まあ、その結果伊藤選手は予選3戦連続ゴールですけれども、うん、結果残します。一番調子がいいね、本当にあの日本代表が伊藤君に救われているような感じがしますし、でも今日全体的にね、まあ、南野が一番あの3人の中で一番調子が悪いんじゃないかなと。大迫も良かったと思いますし、ボールよく収めてたし、ジュニアもいいし、南野も前回より全然良かったような感じがしますけど、どんどんいろんなところから刺激を監督から入れるべきだと思います。ホームで大量得点が欲しい相手でしたけれども、はい、少しこう手堅い印象の日本代表がありましたが、森保采配については、今日はいつも僕はね文句ばっかり言っちゃうんですけど、今回はね森保監督の評価は高いです。遠藤選手を変えてボールをさばける中盤にしたと。まあ遠藤選手さばけないわけじゃないんですけど、質的にはね、村田、田中に久保を入れた、新しいオプションが見えたような感じがしますし、遠藤が累積が心配だったっていうのがちょっと聞きたくなかったんですけど、森保監督のおっとさせる交代かなと思ったら、もしかして累積を心配してたような感じがしたんで、そこはね、まあ多めに見よう。最後に次のサウジアラビア戦に向けて采配面で期待することっていうのは
まあ今日の出来から見たら同じ先発で行くかなとは思いますし、カチカチにする必要ないんで、まあ今日はもうカチカチのような先発だったように見えるかもしれないんですけど、まあ今日の出来は良かったと思いますし、勝ち方も悪くないし、交代の仕方もね、入れてからすぐ点が入ったっていうのと、でも次はね大一番なんでね、引き分けか、負けだとオーストラリアと入れ替わる可能性があるんで、ここはね、僕らよくブラジルで言うんですけど、大人と子供の違いを見せる試合になるんじゃないかな。ここで次の試合で結果出す人間がワールドカップでも活躍できる人だなと、この大一番に、僕が大好きだった大一番にね、結果を残せるかどうかっていうのが本番のワールドカップで活躍できる人だと思います。Se é que a bebida ameniza paixão, amargura e desprezo, esse alguém sou eu vivendo sozinho por alguém que não vive mais do meu lado. Será?